今日の目標。低い姿勢することです。今日の目標。足切らないようにする。切らないように。今日の目標。低くして丁寧に滑る。今日の目標。腰を低くして一歩に乗る。今日の目標。ホームに気をつける。はい。今日の目標。後ろ切りをせずに足を揃える。今日の目標。お母さんについていくことです。はい。今日の目標。ストレートとコーナーの時に足を前に出すイメージですね。よし。
キュー。
2.1。どうそのままいっちゃおう。「
シッとゆっくりなプッシュ、一回そこで遠くで止めて正確に。つま先乗りになるなよ。しっかりかかとでリンクを押さえて、地面を押さえて。